はい、というわけで、はい、抽選を、はい、したわけですが、はい、じゃあジャンで出しますか。ジャンで、はい、はい、せーの、ダン。あ、いいじゃないですか。ちょっといいです。僕はもう終わりました、はい、ちょっと遠かったですね。いや、遠いどころじゃないですね、これね。どうしましょうか、これ。じゃあ、はい、もうとにかく正重さんに朝飛び込みは任せます任せます。どうしよう。任せます。話が弾みそうな機種で、難しいな、はい、もう開始1時間でなんかドヨンとした空気になるようなちょっと激しい系はちょっと避けた方がいいかなっていう。そうですね、はい、優しい。まず最初は、はい、そこから入りましょうか。はい、はい、というわけで頑張ります。お願いします。おはようございます。あ、でも結構あれですね、北斗埋まってるんですね。へえ、乙女、モンキー埋まってますね。あとカバネリも、はい、そうですね、なんかまあ狙ってたというか打ちたかった機種埋まってるんで、とりあえずアニカツさん待とうと思います。どこだどこだっていうか、何年前の写真、これ 何年前の写真使ってるんだよこれ来ました、ついに。どこだ、だいぶ待ちました。あ、いた全然空いてなくて、うんうん、あの、うん、メインというか、あ、なのでそう、まあ、うん、本当まあ、うん、ジャグラーとか、花とか、ああ、そうね、まあ、パチンコでもいいですし、うんうん、うわぁ、すげえ、昨日、結構出てるよ。学訓チェックしたら、これで。あ、これで学訓チェック。もしあれだったら、うん、とりあえずこの辺にしますか。します？はい、うん、これは昨日回ってないんで、はい、おはようございます。おはようございます。ジージことアニマルかずみでございます。はい、アニカツと呼んでください。アニカツさん、はい、はい、どうも正重ゆうきです。よろしくお願いします。いやいやいや、よろしくお願いします。はい、初めてですよね、カメラの前でこうやって。はい、はい、もうほぼ初めてで、ほぼ初見で、はい、はい、昨日はデートの前日のように、緊張して眠れませんでしたいやでも私もそうですね、はい、本当に今日が、はい、ライター人生の中で、はい、本当一番くらい緊張して。それはあれでしょ、はい、めんどくさい話を聞いてるからでしょいやそうなんですかえ、私めんどくさい話聞いたことなくて本当にで、たまちゃんと、はい、昨日たまちゃんのお家に遊びに行ってたんですよ。あ、たまちゃん家ね、はい、明日アニカツさんと一緒なんだって。おうおう、緊張する、何話そうって言ったら、はいはい、なんか、あ、優しいおじちゃんだから大丈夫だよって。優しいおじ、まあおじちゃんですけどね言うな、あの子もね、本当に。というわけで今日は本当にね、まあゴールデンウィークのもう最終日ということで、うん、はい、やっぱりね、もう朝からすごかったですよね。で、まあご覧の通り私はだいぶ後ろの方でも66番でも全然もう選べなくて、はい、まあそうですよね、はい、そうでした、まあ、がっつり人気どころはね埋まっちゃうんで、はい、はいはい、もうこれね、近隣でもなかなか強いお店なんで。僕もかつてこの辺地元だったんで、はい、そうなんですよ、近くに住んでて、はいはい、ちょいちょい通ってましたが、朝一から来たことは一度も来ないです僕の立ち回りとしては昼ぐらいにふわっと行って、なんかあるかもよ的な台をこうポチポチやって、はい、じゃあ今日はいつもとは、いつもとは違いますけど、はいはい、緊張して、いろんな意味で緊張しています今日は、はい、まさかこのお店で収録するとは思ってもいませんね、10年前はね、はい、というわけで、まあ、とにかく頑張りましょうか、はい、今日はね、はい、はい、2人で仲良くパチスロを打てるように、はいはい、よろしくお願いしますよろしくお願いします。それではレッツパチトモレッツパチトモ。打たれたことあります打たれたことあります、あります、はい、ただ、はい、本当に全然何もわからないままというか、とりあえず光ればいいやぐらい、そういうことです、そういうことで、はい、何か起こったら説明するんで、はいはい、はい、大丈夫です。嬉しい、ありがとうございます。ただ朝一一応ね、これそうですよね、昨日が学訓、はい、そう結構回ってる回数だけ見ると綺麗になんか、はい、ずっとプラス域にいた感じですね、はい、私のは昨日ゼロ回で、これ回ってないですね、ほぼね回ってないっていう感じで、どうなのかわからないっていうことで、はい、朝一の学訓だけちょっと見ましょうか。学訓だけいきます。大丈夫ですねまあ対策してるか、今のお店だったら。あー、そっか、1ゲーム回しちゃったりとか。そうですね、まあしてると思うんですけどね。はい、まあ気にせず。はい、あ、早いすごい、さすが、はいありがとうございます、素晴らしい、はい、
三ゲームで、素晴らしい。あ、ビッグだ。幸先がいい。素晴らしい。で、まああのスイカに設定差があって、はい、なるほど。うん、だからもうスイカがじゃんじゃん出れば。いい台だよっていう、いい台だよっていう感じですね。あとまああのレギュラー終了後もビッグ終了後もそうなんですけど、はい、ここのあのフェザーランプ、はい、これですね。これがあのデフォルトは白なんですけど、まあそれ以外の色が出たらまあちょっとちゃんまあ高設定の機会みたいな感じですね。なるほど、ありがとうございます。はい、ちゃんと見逃さないように見ておきます。はい。っていうか俺珍しくなんか説明してるんだけど白。白、うん。もう基本白ですね。はい。はい、いや素晴らしい。正重さんは福岡県のご出身なんですよね、はい、そうです。 北九州。そう、北九州です。北九州いいな。いいですか。いや北九どちらですか。北九は黒崎なんですけど。あ、いいねそんな黒崎にいやあるんですか。いや黒崎、黒崎か、はい、いいな。そうです、そうです。あのいや何回か行ったことあります。本当ですか、うん、え黒崎にで何します、うん、そんな駅前にちょっと面白いお店があって、はい、太陽会館ですか。そうそうそう、そう、はい、あそこにずっと古い台が置いてあって、はい、そうなんだ。97年だから もう27年前か。そうですね、生まれてないんじゃない、まだ。ああ、ちょっと生まれてないかもしれないかもかも全然生まれてる、はい、全然生まれてるんですよ、余裕です。そう、でもよちよち歩きとかの頃じゃないその頃に黒崎で、そう、マッパチ、ガルゾー君とね、はいはいはい、2人で行ってたんですか。そう、初めての、マッパチでは初めて九州、まあ福岡なんだけど、はい、すごい、あんな、私黒崎駅毎日通ってたんで。あ、本当。そう、太陽会館、太陽会館その頃にいや、東京と大阪以外でどこ住みたいかって言ったらやっぱり福岡かなってなる。本当ですか。うん、食べ物が好きで美味しいですよね。そうそう、九州、まあ九州全般どこで何食べても美味しいんだけど、うん、確かに、うん、私も大人になってやっぱそのありがたみというか良さに気づいて、東京に引っ越してから分かるよね、はい、そういうのって。僕もそうだったんだけどありがとうございます。おっと79ゲームです。いやー、お、ビッグですね。はい、やったー。そのスイカ7スイカが止まるとビッグ確定です。 あ、はい、ありがとうございます。いやいいないいな。いや昨日のままかもしれないですね、本当に。やばいね、強気、やべえ、積もっちゃった、積もらせていただいちゃったかもしれないいやいいな。でもあれですね、関西の訛りというか、うん、そういうのは全然、だって人生の半分以上こっちにいるんで、まあもともと関東の、関東出身の女性と付き合ってたっていうのもあるんですけど、あ、それで言葉が結構映っちゃったというか、まあ映るというかバイリンガルですよ。あ向こうに戻ったら、あ、もう全然、ね、そうそう、話す相手が関西人と喋るときは関西弁になるし、うん、なんか関西の方って、うん、言葉っていうよりも訛りが強いから、うん、関西訛りというか、まあ、直さない人多いよね、うん、あ、そうですね、多いですよね、うん、それを武器にしてる側面があって、うん、私も割とそっち寄りなんですけど、武器にしてるより、そう、うん、やっぱ敬語だと出ないけど、うんうん、普通に喋ってると、うん、何しよっとみたいな、あ、いい、あ、いい、飲みんしょっと、え、の飲んでますかっつうのなんだか、飲み、飲みんしょっとって、何飲みよと、飲みよと、飲んどる、これ白やったやみたいな、そうだから全然本当に感じないなというか、あ、うん。バイリンガルなんですね。バイリンガルです、バイリンガル。東京で暮らし始めて、はい、何が驚きました。驚きですか。うん、なんかその、なるほど、うん、えって思うこと多々あったと思うんですけど、はい、お店に入って外れるっていうことがあるんだなってちょっと思いましたわかります。わかるわかる、わかるわかるわかる、うん、そう、なんか黒崎のお店とかでも、うん、適当な居酒屋さんに入っても結構美味しかったんですよ、まあまあ、そうそうそう、だからどこ入っても外れって思ったことないんですけど東京ってこんななんか当たり外れあるんだみたいな。そうね、あとキャッチについてちゃいけないみたいな。ダメダメダメ、うん、居酒屋さんとかね。ああ、もうダメ、はい、いや当たんないな。いや、そうですね、ちょっと不安になってきた、これ。確かに大丈夫か。あ、隣、一応こっちも、はい、空いてますよ。1回当たってやめてる。そうですね、なんでやめたんだろう。
いいね。いやもう、はい、192ゲーム。いや素晴らしいです、ありがとうございます。素晴らしい素晴らしい、もうアニカツさんのおかげです。いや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 、いや本当据え置きだったらいいよね。そうですね、うん、本当に。いやちょっとこれダメっぽいな、ダメっぽいなっていうか、なんか肌に合わない感じがしてきた。ちょっと相性が良くないかもっていう、なんか座りがよろしくないんで、はい、じゃあすいません、僕あのこっちに移動します。はい、最近普段何打たれてます？普段は結構モンキーターンとか。あ、モンキーターンね。戦国乙女だったりとか。はいはい、あなるほど。あと、まあ、北斗。そうですね、だから今日も何打とうから悩んでて、はい、無難といえば無難だから北斗かなとも思ったんで。北斗埋まってました？埋まってました。あ、やっぱりそっか、はい、もう完全に埋まってました。うん、そう、じゃあまた話戻るんですけど、そのパチスローとかパチンコを打ち始めたきっかけみたいなんて。きっかけが、まあ、先輩なんですけど。あ、先輩、はい、女の子の。あ、いや、あ女性の先輩ね。はい、うん、なんか女子会じゃないけど、うん、まあ、休みの前の日で、うん、みんなでファミレスにいたんですよ、うん、ほんと朝まで。おー、はい、もう田舎なんでやることないから。で、先輩が、うん、もうこのまま朝から並び行こうかなみたいな、パチンコ、まあ、スロットの人だったんですけど、はいはいはい、で、うん、じゃあ私も一緒に行くって言って、うん、ついて行って、なんかその頃なんか結構メダルゲームとか、うんうんうん、すごい好きでゲームセンターとか、はいはい、ね、よく行ってたんで、うん、そこでなんか5000円とか使うんだったら。ああ、そういうことか。ねえ、なんか、うんうん、パチンコ行くのもなみたいな。そうだね、リターンが期待できるからね。そうです、そうです、うん、そこからもうスロットもハマって、ジャグラーから楽しいさ、うんうん、あ、わかります？わかる、楽しいさ。そう、5号機の最初の頃。そうです、そうです、うん、あのなかなかやっぱり4号機から5号機、はい、なかなか馴染めなくて、いろんな台打って、これも違う、これも違うってなってた時、その中で数少ないのがその、はい、楽しいさ、はい、これは面白い、面白かったですよね。あれは面白い。そう、それとあとエヴァの真心を君に、うん、はいはい、ね、なんかビッグ400、大きい方は400枚取って。そう、ね、そうそうそう。でもすごいエヴァ流行ってましたよね、それで。流行ってた、ね、みんなそのカチカチくん持って、はい、ね、通常時公約を数えるっていうのがね、やっぱりエヴァからだから。あ、そうなんですね、うん、最初のあの初代のエヴァからね、5号機の一番最初の5号機の、はいはい、難しいな、レイチャンス中のハズレとか言って。ああね、メダル置いて数えてました。あ、なメダル置いて数えてた。メダル置いて数えてました。まだその、そうか、メダルで数えてた世代か、すごいな。なかなか、そう、この仕事始めた頃、はい、うん、ゲーム数カウンターもないから。そうなんですか。昔こんなのなかった。ゲーム数もう頭の中で数えてたから、データ取り、うん、で子役はこうメダルを置いて、はいはいはい、うん、脇に置いて、うん、大変でしたよ昔は。いや、そうですよね、今みたいに。今は ね、 ね、今なんてもう枚数とか入れたら全部出してくれますもん ね、 ね、数え、何にも数えなくていいから、うん、ちなみに、はい、この今のお仕事を始めるきっかけっていうのは。コンパニオンとかやってて、はいはい、そう、パチンコ業界にはふんわりいたんですけど、うんうんうん、ライターさんの来店の MC とかもやるようになって、でライターさんっていうお仕事いいな、私も打つ仕事がしたいなって、うんうん、で動画とかも見るようになって、うん、出たい出たいって思ってて、ね、それをいろんな人に言ってたら、うん、まあ、あの一緒に打ちに行ってた友達が、うん、なんか、あ、友達パチンコ必勝ガイドでライターやってるよっていう人がいて、ほうほうほう、で、ある日、まあ、紹介してくれたんですよ、はいはい、それがあのマリブ鈴木さん。あ、はいはいはい、はい、うん、で、そこから、まあ、うん、編集、そのマリブさんの仲いい、きた はい、話の途中ですが、ようやく咲きました。あ、よかった、はい、あ、これは滑ったのかな、ちょっと嫌な予感がするな。あはい、総投資1万4000も使っちゃってます。はい、レギュラーボーナスでございます。あっ、ちょっとな、弱いな。いや、綺麗だな。やっぱり癖になるんですよこれ。あ、このお花が。そう、なんかね、そうだ、お話の続きを。じゃあ、はい、マリブ君が。そう、マリブ鈴木さんに、うん、まあ、紹介してもらって、あの、うん、編集の方に、うん、
がちょうど、まあ、雑誌に出てくれる女の子を探してたと、そういうことで、なるほど、はい、紹介していただいて、うん、あの、まあ、友達とそのちょっと前に、うん、オールナイトに行ってたんですよ、あの三重県に。あー、オールナイトの、そう、うち行こうぜって言って、すげえプライベートで行ってた。プライベートで、そう、これよっぽどですねそれもう本当大好きで、その頃めっちゃ狂ってうちに行ってたんで、もう旅打ちもしたくていろんなとこ行ってたんですよ。あ、すごいすごい、はい、仙台行ったり大阪行ったり。あ、本当、そう、それで、まあ、その延長というか、うん、オールナイトで歌おうって言って行って、うんうん、私その日に25万ぐらい負けたんですよまあオールナイトはね、しょうがないんですけどね。でそうやって話したら、まあ、ちょっと気に入ってくれたというか、やべえ、うん、やべえなみたいな感じで、そう、じゃあ雑誌ちょっと、うん、まあ、パチンコの方だったんですけど、うんうん、パチンコメガミックス、うん、あ、はいはい、はい、オリックスの方、ね、そうですそうです、出てくれないみたいな感じで、はい、そこからですね、なるほど、そのガイドワークスの方にお世話になり、ほうほう、うん、はい、今ではもうちょこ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 出させていただくようになってっていう、うん、はいはい、起きた、あー、これもなんかバケっぽい、バケだ、間違いない、はい、明らかに今滑ったから、さあ黄色出るでしょどっちか分かんなくなる、分かんないですね、これどっちか分かんなくなる、はいはい、そうあれ今なんか青くならなかった、ここ、あ、違ったかな、白白か、え、なんだ、目の錯覚、青く見えたんだけど、なんか、あー、来たか、あ、来た、はい、レギュラーな気がしたけど、全然ビッグでした。まあまあいいじゃないですか、はい、まあいいじゃないですか、そうですね、やっぱ出る台がいい台って聞いたんで、そう、出る台がいい台です、そういうことです、白い白い、大体、うん、白ですね、そう、なかなかね、ここ色変わることない、そうなんですね、うん、だからそもそもの出現頻度が低いっていうか、うん、でも正成さんも、はい、忙しい、そうですね、っていうか忙しいでしょちょこちょこ、ちょこちょこ忙しい感じですね。結構あの地方とかも行かれてるんです？はい、結構行きます、うん、まあ、青森とか、青森ね、最近ね、青森増えてきてるんで、ね、多いですよ ね、 ね、おっと、来ました、いいな、もう順調、順順調、順調ですね、いい台、いい台はい、16ゲーム、いやー、いい、素晴らしい、ありがとうございます、いや、もう台を選んでくださったよかった、さんのおかげです、本当によかった、これ進めて、これもう出なかったらねあ、でもスイカはあんまりですね、まだ1回しか、あー、はい、そっか、ビッグ5回中、マジか、ちょっと悪いですよね、それは悪いですね、まあ、でも偏るんで、はい、うん、そう、さっきのその、はい、地方出張の話なんで、はいはい、どうです、そのいろんなとこ行って、うん、なんか楽しい、楽しかったエピソードとか、楽しかった、やっぱ前乗りとかで行くんです、前乗りで行きます、早い、はい、ありがとうございます、それ、うん、前乗り、前乗り、基本前乗り、まあ、結構前乗り、うん、あ、レギュラーだ、レギュラーですね、はい、まあまあ、さあ、ビタ、ビタ押しチャレンジ、ビタ押し、はい、もう、うん、お、いけた、一発、うまい、うまい、うまい、よかった、はい、赤だ、いきなり赤出ましたよ、はい、いきなりもう偶数示唆、今日が出ましたね、今日が、これいいのかな、マジ強気じゃないですか、うん、あ、白、白、はい、あ、そう、地方行くじゃないですか、うん、で前乗りとか、まあ、しても、うん、結構やっぱ一人に、うん、なので、うん、私どこにも行かないんですよ、あ、そうなんだ、そう、出歩かなくて、ご飯も結構コンビニとかで済ませちゃうことが多いので、あ、まあね、のお酒を飲みに行くっていうあれでもないし ね、 ね、お酒飲まないんだったら、うん、そう、やっぱお酒飲めたらよかったなって思います、そういう時は、あ、ね、そうそう、そしたらちょっとしたね、お店行って、うん、一人でカウンターでしっぽりみたいな、うわ、いいね、いいね、いいね、やりたかった、いいね、いいね、絵になるな、なんかどこが良かったとかあります、地方、まあ、福岡以外で、うん、熊本熊本熊本、鹿児島、大分、結局九州好きですね、結局九州になっちゃう、うん、あ、そう、
確かに熊本、私あの1回友達とダブル来店みたいな感じで仲いい子と呼んでもらって、うん、やばいやばいやばい、はい、状態に入った、状態に状態に入った、やっぱすごい、なかなかこういうのありますよね。そう、あるの、ありますよね。素晴らしい、やった。あ、そう、その時はあの熊本で馬刺しを食べに行きました。馬刺しね、そう、いいですよね。やっぱ地方行くとね、そうやって現地の美味しいものって、僕はそうですね、もう全国、まあ、日本全国行ったけど、あ、すごい、うん、これ全国行ったっていうのはこれマッパチで、はい、全国制覇をやったんですか。 やったんですよ。すごい、うん、それを目標にして旅打ちってやって、はい、うん、だからもう47都道府県全部行きましたよ。くっさーい豚骨あるのよ。素晴らしい。ありがとうございます。57ゲーム。はい、いやーもう離れんしまくりや。レギュラー。レギュラー、はい。ハンデチャンス。よかった。うまいうまい。いや、赤いです、ね。もうこれ赤2回続いたでしょ。もう完全これ偶数だから。完全偶数。うん、あ、やっちゃった。まあまあいい、いいでしょ、いいでしょ。追加それ適当に押すとねこぼしちゃうから、はい、うん、1回だけ押して、あとはまあ例えば逆押しとかすれば、あ、なるほど、うん、逆押しするのがいいかな。だからベルで揃えてくれるんで、はい、そう、再びその地方出張のお話なんですけど、なんか移動で話し始めると腰を折られる話の腰を、もうね、話してる途中でしょうが、あ、まあまあいい、まあいいです、いいです、いいですよ、もう。どんどんもせっかく町田まで来てくれたんだからもう、ありがとうございます、ね、ああ、もう持って帰ってくださいたっぷりと。町田いい町、ほんと町田はいい町だ、はい、いや、ほんとにそう、なんか移動のトラブルとか新幹線が遅れたりとか、はい、なんかありますそういう。岐阜県の、うん、関、ああ関市ね、はい、うん、関市に向かってる時に、うん、まあ、関のところでホテル、うん、前乗りのホテルを取ってくださってて、関に向かってたんですけど、うん、なんか、まあ、行ったこともあって、うん、2回目とかだったんですけど、うんうん、なんか乗る電車いつもと違うなとは思ってたんですよ。はい、来ました。ああ、また化けだ。で、で、そう、うん、なんか名古屋までそれ新幹線で行くじゃないですか。ああ、名古屋で、それで名鉄に乗り換えて、で、なんか乗ってる電車がいつもと違ったんですよ。なんか私気づいたら四日市の方にいてちょっと待って、四日市まであれみたいな、岐阜って三重県通るっけって思って、通らない、あの電車調べるの見たら岐阜県じゃなくて三重の関市の方に向かって、関市、関っていう駅があったんですよ。あ、あったんだ、知らなかった。あの名古屋からそれも1時間ぐらいで、どっちもうもう全然終電間に合わなくて、とりあえず名古屋まで戻って名古屋で泊まったんですけど、はいはいはい、そう、そういう席違いならありましたね。ちなみに僕、あの、はい、名字は関です。あ、関さん、すいません、関、関、関、いや全然いいです。そうなんですよ、本名はね、関さんなんですね。そうそうそう、本名はそうなんです。いや、どうなんだ、出てるもんな、すごいな、ちゃんとカチカチ組んでベルも数えてるし、そうでしょう、ね、うまいな、うまいな、プロだプロ。あ、ちょっとご飯食べに行ったらレンちゃん止まっちゃいましたね。あ、そうですね、私もちょっと流れが止まっちゃいましたね。やっぱりそういうのってなんか結構考えたりします。え、考えます、考える、はい、ね、ちなみに血液型って何型ですか。血液型 O 型です。やっぱりなんで。うん、分かった。血液型は僕は B ですね。あ、いいですね。もう本当なんだ、マイペース。うん、私 B 型の男性が好きなんですよ、うん、そう、O 型の女性にはよく言われますですよね、うん、言われる。ちなみに今の奥さんも O 型です。あ、そうなんですね、うん、本当一人でいるのが心地いいってさっき言ったじゃない。はい、もう全く一緒だから、そういうとこ、うちの奥さんも。そうなんです。あ、来た、ついに来た。俺は奥さんのことをちょっと持ち上げたから、ちょっとあれかな。奥さんパワーで、パワーだったらいい。よし、やった、やっと来ました。ありがとうございます。ありがとうございます。大型の力です、これは。いただきました。はい、総投資23本です。まあでもこうやって血液型を意識してるんで、やっぱり日本人だけらしいね。あ、みたいですね、うん、そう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 、なんか4個で分けれるかよみたいな。そういうこと、そういうこと、そういうこと。違う分類法
があるらしくて、それだと血液型で50何種類に分類できるのかな。50何種類、うん、らしいんですよ。すごい、うん、じゃあ細かくすると本当ちょっとずつ違って、まあそうそうそう、でもやっぱりなんだろう、人を区別するっていうわけじゃないけど、はい、まあ、おおよその傾向をつかめますよね、うん、ありますよね、確かに。あるあるある、うん、いや電しないなそうですね、まずいなこれ。おっ、来た、あーっ落ちたな、これバケっぽい。あらー、あー、ビッグだった、ありがとうございます。よっしゃー、こっちメダルで、いやこっからよ、徐々に盛り返していきましょう。お、スイカだ。スイカ多いですね。多いよね。うん、だいぶ減ってきたね。だいぶ減っちゃいましたね、うん、500ハマってます。マジか、ガンバガンバ、はい、取っちゃいます。お、来た、よし、全部取るようにしてるのね。これバケっぽい、今度こそバケだろこれ。ああ明らかにこの辺から滑り落ちたから。なるほど、うん、ビタ狙うと分かるんですね。奇数だ、奇数、奇数、間違いない。もう間違いない。あ、また青、青、黄色、青。ああ、うん、なるほど。あの、移動中に駅弁とか食べたりする？あ、駅弁あんまり食べないかもしれないですね。まあ 食べます？まあ食べるときは食べます、うん、なんかそれが楽しみだったりとかもして、うん、お気に入りの駅弁とかありますか？あのね、こっちから乗る場合は、はい、品川名物貝づくしっていうのがあるの。貝づくし、これが僕は大好き。今度品川から乗るとき買ってみます。ああ、もうぜひ。あの東京駅にも売ってるし。あ、そうなんですね。まあ僕はいつも新横浜から乗るんだけど、はい、新横浜駅でも買えるんですよ。うん、なるほど、うん、あ、来た来た、あ、来た、よーやったー。さあ上がってきましたよ、徐々に上がってきました。よかったよかったよかった。はい、あのこの2台並んで上がってきてる。同じような滑り率だったけど、そうそう、あ、徐々にビクが追いついてきてるよ。なるほど、うん、さあね。そうですね、ちょっとちょっとあれって感じになってきてるよ。びっくりだな。でもそれでもまだビッグ190分の1だもんね。いや確かに、だからレギュラーだね、うん、レギュラーが足りない。やばい、ますます分かんなくなってきた。スイカ毎回落ちてる。スイカ毎回1回ずつだけど落ちてるから、うん、私ビッグあれ7回も引いてるんですね。そう7回で多分スイカ2回かな、うん、うわー分かんない、分かんないですね。結局そうだよ、だからいい要素と悪い要素がちょっと混在しちゃって、そういうのがジャグラーに比べて多いから考える要素が、はい、なるほど。だから最近そうなんですね、花々花々が落ちことが多いですね。そう、あの沖縄とか行ったことあります？はい、はい、あります。じゃ沖縄ですスロットは打ったりはしてない？あ、あ、した。あ、その仕事で収録ね。ちょっとちょこっと打っただけで、うんうん、ただあんまりですね、オキドキ打ちました、その時は。あ、そうか、オキドキ打ったね。あら、調子良くなってきたよ、だいぶ、はい、あー、これはバケっぽいな。こういう時にバケ引くと困るんだよね。あら、違う、間違えた、間違えた、間違えた。違う。あー、バケだよな。お、ビッグだった。ビッグだ。やべえ、上がってきた、上がってきた。やべえ。やっぱストックしてたんだビッグ。ストック機だったのか。ストック機だったんだねこれね。だってもっと昔ね、はい、そのアップライトってこういうでっかい、沖縄ってこういう昔よくカジノとかにあるよ、こういうでっかい、はい、こういうの、はいはいはい、もうこのタイプだったのね、昔って。なんでかっていうと、はい、まあ沖縄って、まあ、ご存知かと思うんですけど、戦争終わってから、はい、しばらくアメリカだったんですよね、はい、で今もそうなので、まあ、米軍基地が多いと。だから米軍基地って中にも遊興施設があって、娯楽用にアメリカ軍がスロットマシン持ち込んだのね、はい、でそれをまあ払い下げて、はい、普通に那覇とかの街中でゲームコーナーとかあとバーとかにそれを置いて、はい、1セント硬貨とか25セント硬貨で遊べて、それが由来というお話です。そうなんですね。それが回り回ってパチスロになったっていう。うん、すごい。それが本土復帰の時に、はい、いやその現金使ったらそれはあかんやろっていう話になって、こういうメダルを使って、はい、
あとストップボタンをつけなさいってなったのね。あー、なるほど。あの勝手に止まるのはギャンブルだから、はい、うん、こうやってプレイヤーが任意で絵柄を止められるようにしなさいっていうことになって、それでストップボタンがついたのが、まあ、パシスロの、まあ、原点なんですよ。じゃあ沖縄から始まってる。そう、始まってその辺がね、でもね、やっぱ資料が少なくて定かじゃないんだけど、なるほど、多分同じ頃それをそのスロットマシンをやっぱこっちでも、はい、パチンコの新しいなんかジャンルの一つとしてで持ち込んで始めた人もいて、はい、うん、それが、まあ、パチスロの原型、はい、うん、おっと上がってきたよこれすごい、これもバケでしょ、これあれはバケでしょ、あ、びっくりさっきからずっとやってますよね、すみません、ちょっとだんだん逆転してきた感じ、よかった、いや、ありがたいです本当に分かんないよね、これだからね、分かんないよパスロってね、結構ほぼほぼ取り返しかもこれスイカ落ちるんだけど、落ちますねいやー、ほんとボーナスタイプってね、まあ、こういうのがあるから面白いんだけど、確かに、うん、いや、分かんないですよね、分かんないね、ほんとなんかボーナスタイプを舐めたらいけんなって、いや、そう、舐めたら いけんよ赤になりそうですよね、舐めたらいけんいかんか、ガーって言わない、いかん、舐めたら、うん、いや、なんか CM が出てきちゃって今、え、舐めたら、あかん、あ、そっちね、そっちねいや、ちょっと困りましたね、これね、え、ねえ、やば、本当ですよ、受ける、受ける、受けるいや、もうどこまで私もこの台がハマるのか、ね、当たるまで逆に興味がありますよねお前どこまで行くんやって、そうそう、でその後どうなるかっってあー飲まれちゃった、あ、飲まれちゃいました、 あと40枚です、そう、あ、あ、来た来た来た、イエーイ、すごい、ありがとうございます、すごいねこのタイミングであと40枚って言ったら天井だ、天井天井930いける、930意外と浅いっていう、はい、どうだろう、さあ、レギュラー、ここでレギュラーここでレギュラー、あー、ここでレギュラー、でもこの持ち玉で引き戻すか、緑、緑、一旦カードを直します、うん、あ、直すって言ったね、あ、直すって言います、しまう、しまう、関西も直すって、あ、直すですか、西日本は言うね、言いますよね、そういえばあの、琵琶湖ちゃんってわかる、はい、琵琶湖さん、はい、ここは酒好きだからねそうですよねどうしたんですか、顔、顔、いや、じゃあその YouTube パチバカにね、何度か来てもらって、はい、トークバラエティー のコンテンツがあって、はい、まあ、お酒好きだからって、こっちはもう日本酒用意してたんで、覚えてるんですねガンガン飲んで、はい、で、トークやって、まあ、台を打つっていうあれなんだけど、もう絵はもう誰か打っていいな、自由ですよね飲まれました、飲まれました、ついに買えたし、はい、いやー、こんな日が来るとは、ね、やばい、沈黙のあらモードに入ってきた、確かに流れを変えたい、流れ変えたいですね、あ、おっとおっと来ました、あ、すごいな、よし、あ、よかった、せー、下腹で復活、これね、ビッグが1ゲーム連した時の、はい、演出がすごいんですよ、あ、そうなんですか、あの、ね、フリーズ、あー、フリーズして、はい、ゆっくり逆回転してなんかすごい音楽が流れて、へー、うん、おーっとっとー、あ、いい光り方してる、ビッグですありがとうございます、いやこれはいい台だなこのプレミアいいなぁ、すっごい綺麗、かわいいこっちから来て、こっちから来て、こーってね、えっと思って、えっって、いや、ありがとうございます、ありがとうございます、なんとかね、あと、もうラストスパートでビッグ2、3発ガーンと引いて、そこでフィニッシュしたいですね、うん、だそしたら全然取られるんで、はい、急にビッグばっかりですね、ねえそうすごい来ました、お久しぶりです、はい、来ました来ました、289ゲーム、あー結構いったね、お願いお願いお願い、やった、あー来ました、ビッグありがとうございます、そう、この赤7に揃えるとチュピーンって言うんだよね、かわいい音しま
ますね。これはそう気持ちいい。あもう一山、もう一山当ててフィニッシュしたいな。あそうですよね。ちょっと連チャンして、そうそうそう、もうちょっとレギュラーが欲しいな。白、相変わらずスイカは落ちなかったです。落ちなかったそっか、危ういな。でもな、ほんと難しい本当で、もう絶対安泰かなと思ったけどね。そうですよね、うん、午前中の勢いは、ね、どこに行ったんだ。埼玉はね、大宮方面だ。あっと来た、あっと来ました。白ですよ、頑張りましょう。ビッグだ、やっぱバケが来ないね。そうですね、バケ、まあ、全然、まあ、ちょっと出てる、ちょっとちょっとだけ、ちょっと出てる、ちょっとだけな感じ。はい、はい、というわけで、まあいろいろありましたというかありましたね、いろいろお話はいっぱいできて、はい、まあ見せ場もね、それぞれに見せ場も、はい、ありましたね、はい。まあ、こういう感じでしたけどね、出玉に関してね。確かに、こう一緒に、ね、一緒にじゃなくて、ちょっとどっちかでしたね。こうね、はい、お互いこうちょっと、はい、もうドキドキするっていうまあでもいいコンビだったのかもしれないです。ああそうです ね、よかったですね。はい、というわけで、はいはい、実践終了でございます。ありがとうございました。お疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、というわけで実践終わりましたんで、ちょっと他の機種、出玉状況ちょっと見ていきたいなと思っております。またちょっとこの店プライベートで通おうかなと思って参考にさせていただこうと思います。はい、さあ行きましょう。はい、やっぱカバネリフル稼働、これカバネリ合うでしょ。これもう明らかになんかもうちょっともうムードがね、やっぱカバネリって本当に、まあ、皆さんご存知と思うんですけど、すごい息が長い、はい、6.5 号機で、はい、まあ、今日も朝からもすぐ埋まっちゃって、もう皆さんやっぱり分かってらっしゃるね、うん。あとジャグラーに関してもね、ハッピーそうですね、ハッピー上がってきてますね。いや、あるんじゃないですかこれ。まあ、あとまあモンキーもなんか常連さんがモンキー狙い目ってなんか言ってたんで、うん、まあ、まだ出し切れてない感じではあるんですけど、まあ、いけんじゃないですか、うん、はい、そんなところでしょうか。いや、やっぱ本当久しぶりに来てみたんですけど、まあ、僕5号機時代近くに住んでたんで、ハーデスがあった頃ね、はい、ハーデス好きだったんで割とよく来てましたけど、はい、またちょっと近いんで通っちゃおうかな。はい、よろしくお願いします。町田の皆さん、元町田市民なんでよろしくお願いしますレッツ町田も実践終了でございます。お疲れ様でした。はい、まあ、なかなかのボーナスタイプ、花々の荒波を見たっていう感じではそうですね、ちょっと辛い時間がお互いやったりとか、僕は本当お昼行くまではもうどうしようかこれとか朗らかに話したけど内心穏やかでなかったというよかった、後半出てだ、はい、じゃあだ収支の発表しますか。はい、私は投資が23本、はい、だいぶやっちゃいました。はい、で回収が698枚だったかな。はい、締めて、360枚のマイナスでございます。5号機ボーナスタイプ1回分くらいそうですね、あとちょっとそう、ちょっと最後回しちゃったんでね、確かに中途半端に、うん、あれでもう一発モリモリモリっとこう来てたら、万が一もうまくってたかもしれないですね。はい、でははい、まさしげ私が6本で、回収の方が394枚なのでプラスの118枚まで、はい、最後本当プラスはプラスなんですね、はい、ビッグ分、ビッグで、はい、あのビッグでプラスまで持っていけたという、はいはい、素晴らしいな。ありがとうございます。でももうなんか後味悪いよねそんなことないですよ、私も最後プラス、あ、ちょっと出たと思って嬉しかったですもん、うんうん、いやで、まあそこで回しちゃうとやめれなくなるしね、うん、結局ね、まあ、900まではまりましたから ね、そこでやめても尺に触るだけだもん ね、なんかちょっと、うん、意地で光らせたくなりますよね。まあ、うん、でも天井が930ということが分かったんで、いやいやいや仮天井、仮天井、レギュラーの仮天井、あ、レギュラーだと確かに、はいはい、というわけで、はい、いかがだったでしょうか。
はいね、本当今日私も楽しかったんで、またなんか機会があれば、ぜひ、はい、私もすごい今日、まあ、ほぼ初めてだったんで、こんなに絡んだのが、はい、はい、もうすごく距離が縮まったと思うので、はい、ありがとうございます。そう言っていただいて、はい、おじさんは、はい、ほっとしております。はい、はい、というわけで皆さん最後までご視聴いただきありがとうございました。また次回もね、レッツパスとも誰と誰がこう友達な感じでやるか分かりませんけどもね、お楽しみください。というわけで、はい、せーの、レッツパスとも。